てちゃん、やぶちゃんがお互い相手を一言で表すとしたらどんな言葉ですか？ラブですかってきて答え付き？答え付きそう、一言って難しいからね。難しくない？むずいよ。でも愛じゃない？愛。やばい。こんなさらっと言っていいの？愛って。もうほんとやだラブのまんまだね。ちょっと、持たない。でもさ、こういうのって言えないじゃん。私はこう思ってるけど、なんか、愛とか言ったら、ちょっと重いって思われるかなとかさ、そういうのね、さらっと言うのよ、この子。私はだからそういうのに、ってなっちゃうの。すごいよね。ストレートなのね。誰にでもってわけじゃないから。そこがまたね、伝える力がやっぱりすごいからさ。ありがとう。ほんとなんか、ちゃんとこう自分のことを見てくれてるから、多分それって言えるじゃない、私。